藤士稽古は、日本の演歌歌手。本名、歌田純子。旧姓、阿部。最後の夫は、音楽プロデューサーの歌田照兼。娘は、シンガーソングライターの、歌田光。元夫は、歌手の前川清。1960年代末から1970年代初頭に、かけ、夜の世界に生きる、女の情感を描いた暗く哀切な楽曲を、ドスの聞いた。 ハスキーボイスと凄みのある歌い回しで歌唱し、その可憐な風貌とのギャップも、相まって一世を風靡した。代表曲は、新宿の女、女のブルース、稽古の夢は夜開くなど。他の歌手のヒット曲も幅広くカバーしており、多くの曲で本家を凌駕する、歌唱力と表現力を発揮したと評される。嘘をカバーされた中条清は、 こんなにうまく歌われたらたまんないよと作曲した、平尾正明に伝えた。幼い頃から老曲師の父、安倍総、同じく老局師であり、局師でもある母、竹山澄子の土佐回りに同行。旅の生活を送り、自らも歌った。北海道の岩見沢市立坂江中学校卒業。勉強好きで、成績優秀だったが、貧しい生活を支えるために、 高校進学を断念。15歳の時に岩見沢で行われた雪祭り歌謡大会のステージで歌う姿が作曲家、八州、秀明の目に留まり、上京。八州、秀明のレッスンを受けながらいくつかのレコード会社のオーディションを受けるがすべて落選。生活のために、金糸町や浅草などで母と流しをする。その後、 作詞家の石坂正夫と知り合い、石坂正夫の自宅に住み込みでレッスンを受ける。1969年9月25日、RCA レコードより、新宿の女でデビュー。以後、石坂正夫と組んでヒット曲を連発。オリコンチャートで、ファーストアルバム、新宿の女は20週連続1位、魔を置かずリリースされた。 セカンドアルバム、女のブルースは17週連続1位を記録。計37週連続1位という空前絶後の記録を残す。なお、内山太よとクール、ファイブとの共作、演歌の共演シーンと稽古も含めると計42週連続1位となる。シングルにおいても、女のブルースは8週連続1位、続く。 稽古の夢は夜開くも10週連続1位を記録し、18週連続1位という、同一歌手での連続記録を残す。演歌を歌いながらもアイドル歌手としての人気も集め、青少年に大きな影響力を持っていた少年マガジンなど、多数の雑誌の表紙を飾った。またその人気から、テレビアニメ、さすらいの太陽のヒロインのモデルにもなった。1971年、 当時ともに絶頂期であった内山大王とクール5のボーカル前川清と結婚するが、大スター同士の結婚生活は、すれ違いが重なり、翌1972年に離婚。1974年、喉の,のポリープの手術を受けたことで、自身が強みと考えていた声の特徴が失われたと、悩むようになり、引退を考え始める。1975年2月、 沢野井音楽事務所から新境プロダクションに移籍。1979年10月17日、RCA レコード本社において引退の記者会見を開き、1979年12月26日、新宿駒劇場で引退公演を行った。その後渡米する。1981年に帰国して歌手復帰。RCA レコードから、 CBS ソニーに移籍し、第1弾となるシングル、ホタルビを、藤士稽名義で発表した。1982年に、歌田テルザネと再婚。以降、テルザネとの間で7回の離婚、再婚を繰り返す。1983年1月19日、ニューヨークにて娘を出産。 網膜色素変性症を発症し視力が徐々に低下していた頃の出来事だったことから我が子から光が失われないようにという願いを込め光と命名したその後光を世界で通用する歌手に育てるため1990年からテルザネと共に光を連れて初めて渡米お金が足りなくなると 日本に戻って歌い、お金が貯まると、また渡米することを繰り返した。その際にはいくつかのテレビ番組にも顔を出しており、複数回出演した、ザヨルも引っ張れでは、光とのエピソードを交えつつ、当時のヒット曲を歌唱している。さらに1996年11月26日に出演した、鉄子の部屋では、当時13歳だった。 デビュー前の光の歌声を紹介した。光デビュー直前の1997年までは、テレビ番組出演を続けており、1月27日放送の、二人のビッグショーでは、八代秋と共演、往年のヒット曲、女のブルースなど、多数の曲を、歌唱、八代と昔の思い出を語り合うなど、健在ぶりを見せていた。 光が15歳となった1998年に、歌田光の名で歌手デビューし、これを機に富士も再び注目を浴びた。しかし、光のデビューと入れ替わるように自身は、歌手活動を封印、以降ほとんどステージで歌うことはなくなった。2013年8月22日午前7時頃、東京都新宿区のマンションの前で倒れているのが、発見され。 搬送先の病院で死亡が確認された。遺書などは見つかっていないが、衣服の乱れや争ったような跡がないことなどから、新宿警察署によって飛び降り自殺を図ったと断定された。藤が自殺した後、テルザネと光はそれぞれコメントを発表し、藤が1988年頃から精神疾患を患っていたことを公表した。模種を務めた光は、 遺言書があると表明、葬儀は行わず本人の意思に沿う形で、宇多田伏ら親族関係者の数名が仮想に立ち会う、自家葬となり、後に、異界も海に散骨された。その後、藤野の実家の安部屋側によって、ファン有志と共に、忍ぶ会が行われた。マスコミが、一覧性母子と名付けるほどとても母思いで、仲が良かった。レコード歌手になろうとしたのも、 母をもっと楽にさせてあげて、不自由な目を直してあげられるかもしれないからだったという。しかし、1990年頃に、金銭トラブルから、母とは、絶縁状態となった。五木博之は、1970年のデビューアルバムを、聴いた時の衝撃は忘れがたい。これは、演歌でも、演歌でもなく、間違いなく、音歌だと感じた。と表している。 デビュー前から同居していた石坂正夫にアメリカ人になりたいと話しており、デビューしてから間もなく熱心なファンのハーフの少女と友達になり、英語の勉強を始める。デビュー当時、マネージャーだった成田忠幸は、富士からいつかアメリカに行きたいと聞かされており、富士はアメリカに住んで、そこでロックを歌いたいのだろうなと感じたという。 1979年に引退する前、八代秋は、富士からアメリカに行って、ロックを歌うんだと聞かされている。紅白出場に強い執着があり、1974年の紅白では力を入れていた、新曲、命日もヒットし、事前に、ほとんどのメディアが、当選確実と報じていたにもかかわらず、落選したことで、大きなショックを受けてダウンし、その様子を、 心配した母親が医師に応診を頼んだほどだった。結局それ以降一週間にわたって仕事をキャンセルしている。光を天才歌手と信じ、知り合いの音楽関係者に断るごとに光を売り込んでいた。その売り込みは、光が9歳の時、藤慶子育ての親である石坂正夫にも行われ、光がいかに天才歌手であるかを力説していたほどだった。 同じ頃、藤がデビュー前に世話になった、初代、林家三平の妻である、海老名加代子の元にも訪れ、光の歌を吹き込んだ、デモテープを聴かせている。大の虫嫌いで虫全部が嫌いだと述べている。光が、子供の頃、いたずらで、体中に、蝉の抜け殻をまとって帰宅したところ、それを見た藤がそっとしてしまい、大事になったという。 マージャンや競馬などギャンブルが好きで、2006年には、世界各国のカジノなどで5年の間に5億は使ったと述べている。2006年に、ニューヨークのケネディ国際空港で約49万ドルに、上る多額の現金を没収される騒動を起こしたが、2009年になって、事件性がないとして、全額返還された。新宿の女、演歌の星。 富士稽古のすべて織り込み1位20週連続獲得。2013年4月復刻版 CD 発売。女のブルース織り込み1位17週連続獲得。2013年4月復刻版 CD 発売。演歌の共演新と恵稽古折り込み1位5週連続獲得。歌い継がれて25年、富士稽古演歌を歌う1970年10月23日。 渋谷公開堂ライブをオリコンに獲得最果ての、女2013年11月復刻版、CD 発売。稽古の人生劇場、富士稽古リサイタル1971年7月5日、3K ホールライブ、稽古のわらべ歌ウィズグリーメン知らない街で2013年11月復刻版、CD 発売。富士稽古オンステージ上記渋谷公開堂ライブの一部を、 四チャンネルステレオ化別れの旅2014年2月復刻版 CD 発売オリジナルゴールデンヒット集トークへ行きたい演歌の旅悲しみの街2016年1月復刻版 CD 発売演歌の旅ヒボタンバークと編歴明日から私は演歌全集8枚組故郷あで姿人京港島優秀恋心血また歌,歌出発と 文冊でも、発売女のブルース、藤士稽古ブルースを歌う京都ブルースよるとあなたが、稽古の日本一人歩き藤士稽古演歌の世界のちび、あなたの噂生きてるだけの女。女だから聞いてください私の人生、デビュー7周年記念、藤士稽古リサイタル1976年9月24日、新宿駒、劇場ライブ南国とさを後にして、 明治一代女非ボタンバクトときりのマシューコ女の意地、黒い花びら哀愁酒場あなた、一筋面影平の2014年2月復刻版、CD 発売。マイセレクション藤稽古藤が自ら選曲した、ベストアルバムビッグ小演歌、老曲、女の涙1978年2月26日、NHK ビッグショーライブ歌謡劇場10周年、記念涙賞。 富士稽古さよなら、富士稽古1979年12月26日、新宿駒劇場さよなら公演ライブホタルビから右、左蝶よ花よとスター、稽古の夢は夜開く富士稽古ヒットコレクション富士稽古、ポップスコレクション富士稽古伝説の名曲ゴールデン、ベスト富士稽古スーパーベストゴールデンベスト富士、稽古ヒットカバーコレクション演歌と演歌。 富士稽古ベストヒット富士稽古スーパーヒット富士稽古ベストヒット昭和歌謡を歌う富士稽古スーパーヒット昭和歌謡を歌う新宿の女ブルースペック CD 女のブルースブルルーーススペック CD に歌田純子さん安らかに最果ての女ブルースペック CD に知らない街でブルースペック CD に別れの旅ブルースペック CD に面影平ラのブルースペック CD に 悲しみの街ブルースペック CD に他多数。ありがとうございます。